オオアリクイは中央アフリカや南アフリカの密林や草原に住んでいます。シロアリ、アリ、昆虫の幼虫などを食べています。単独で生活し、決まった巣は作らず、簡単な浅い穴を掘って1日14時間から15時間眠ります。前足にはアリ塚を壊すための鋭い爪を持っています。この爪を痛めないように指先を内側に曲げた特徴的な歩き方をします。口には歯がありません。60センチもある長い舌を1分間に150回も突き出して餌を舐め取って食べます。野生のオオアリクイは1日におよそ3万匹ものシロアリを食べると言われています。